コンサートを何度も開催されてお忙しいところ無理を言って申し訳ございません。最近暇だったんですけど、コロナとかね。でも最近ね、もう本当に良かったですよね。1年ぐらい前からようやくっていうかライブとかできるんで、まだでも地方では厳しいですよね。はい。結構今週来週は東北とかに行くんですけど、結構ハードルが高くて、やっぱりいろんな意味でね、もう早くね。もっとどぶりに。そうですね。皆さん早くコロナを撃退したいと思います。本当にそうですね。はい。音楽の力で。はい。ね。じゃあそれでは、皆さんよろしくお願いいたします。サンティアゴ・デ・メステーロというところが、これボリビア剤ってアルゼンチンの北部の方にあるんですけど、かつてインカ帝国っていうやつですね。タワンティン枢領という。あれがどこまでこう伸びていたかって諸説はあるんですけど、この一番南っていうのはおそらくそうですね、アルゼンチンでいうとトゥクマンとか地理関係ねあれですけど、アルゼンチン北部というふうに言われてまして、それでサンティアゴ・デ・ル・エステロというのはどちらかというと先住向けの音楽よりも、クリオージョの音楽というか典型的なね音血音楽で、概要的なリズムとしてはジャカレラとかサンバとかいろんな、リズムがありますよね。でその中で面白いなと思うのはこの曲は僕ちょっと歌詞知らないので歌わないですけど、サンティアゴ・デ・ステーロの「デイデ・ケレール」君のことを好きになってしまったという有名なビダーラがあります。すごく綺麗です。でもともとケチャワの歌詞がついてたということなんですけど、すごく昨今のねフォルクローレというかボリビアだけじゃなくて、ね、ペルーとか、皆さんやっておられるすごく賑やかで派手になって踊りの伴奏とかも僕も踊りそれ大好きなんですけど、もともとねフォルクローレっていうのは本当にそういった田舎の中でひっそりとっていうか、別に誰に自分の曲を売るとか、ね、コンサートを設けるとかそうじゃなくて、なんて言いますかね、本当の人々の間で、ね、伝えられてきた素朴な文化だと思います。すごい素朴な曲聴いてください。で、ケレル、サンティアゴ・デ・ステーロ、ビダーラです。
皆さんご存知のように、コロナだけではなくてというか、いろんな、自由ですけど、ほとんどはコロナなのかなと思うんですけど、皆さんも多分8割ぐらいポルトガル関係者の方々と思うんですけど、亡くなられた方がいます。本当に、日本でもね、すごくたくさんの方に不幸があったと思うんですけど、やっぱり衛生環境というかね、医療環境が異なっているボリビア、そしてアルゼンチン、すごく痛ましい思いを、今もですけどね、しております。で、次の曲ですけど、いろいろね、そういう私の直接のマエストロとか友人たちに対する追悼っていうか、それをやろうと思ったんですけど、こういうミルカさんのね、今日応援の場なので、2018年のイブに、コロナ以前ですよね、亡くなられた、私の、一番の師匠、永遠の師匠っていうか、多分世界中のチャランゴ奏者にとっての師匠だと思います。ハイメ・トーレスさんの、名曲をお送りします。ハイメ・トーレスさんという人は1938年、1938年にアルゼンチンのトゥクマンというところで生まれたんですけど、ご両親はね、もともとボリビアからの移民だったんですね。それでマエストロはちっちゃい子、そんなちっちゃくないかな、10歳から15歳まで5年間、コチャバンバに、里帰りするというか、ご両親と。でコチャバンバってすごい面白いんですよね。今すごく大きな町になって、日本でいうとね、名古屋みたいな感じですかね。ラパスが、東京だったらサンタクルスが、大阪、今逆転してますけどね、その間の第3の都市なんですけど、そこに住むことになって、そこでチチェリーヤ、チチャというどぶろくの酒があるんですよね、トウモロコシの。でそういったチチャのお宮さんがいっぱいあるチンバチンカっていう下町で、5年間過ごしました。でその後に、マウロ・ヌニスさんという人に、実はこのチャランゴ、マウロ・ヌニスさんのチャランゴではないんですけど、ヌニスさんのお弟子さんがちょうどこれいつかな、もうちょうど28年前ですね。すごいリニューアルされてちょっと綺麗ですけど作って、いただいたものなんですけど、マウロ・ヌニエスの、伝統曲で、おそらく世界で、唯一じゃない、すみません、世界で一番最初にテアトロというところでチャランゴを弾いた方がハイメ・トーレスさんの師匠の、マウロ・ヌニエスさんだったわけですね。いつも弾いておりますように、昨年の確かオンラインコスキンでも弾いたような記憶がありますね。エル・アリエロ、牛を追う人、お送りします。
間大丈夫かな。あと2曲ありますね。すみません。でさっき話が出た今年のシーズンはハイネトレさんの曲なんですけど、いつもやっております。実はね、私今年じゃないけどホセイン・ヌブセさんという人がいまして、僕の大学の後輩というか、もう一人渡辺大輔さんという人がいて、マジャっていう、マジャっていうマヤっていう有名なグループやってるんですけど、つい先日つくばトリオというアホらしい名前のね、最初はね、誰を筆頭にこう名前を挙げるかってしょうもないことでね、揉めてなかったんですけど、別にね、つくばトリオいいなって思った。それで今年ポスティにリアルに出演いたします。そのつくばトリオね、この5月に最初こけら落としっていうか、変だなそれ、最初に千葉県で演奏したんですけど、いつもホセ君とはもう20数年にわたってやってましたハイメトルさんの、名曲、さっきねちょっと順序入れ替えてチンバチーカをお送りします。どっちでもいいですけどね、さっきね。すごいこれもすごい有名なクエッカです。アルゼンチンのクエッカですね。ごめんなさい。
te voglio feliz, la te vuelvo.まだ変わりませんけど、あと1曲やらせてもらえますか。ミルカミルカさんの皆さん、本当に今日は今日裏方で頑張っておられますけど、おめでとうございます。すごくやっぱりね、こういうことを言葉で言うのは楽ですけど、すごく続けていくというのは大変なことだと思います。途中でね、メンバーの入れ替えっていうのもやっぱりこのぐらいの大時代グループではあるかと、思いますけど、今日お招きくださってっていうか、しかもね、素晴らしいね、演奏者の方々の演奏が続いていて、私こっちの方にこそっていたんですけど、本当に感動、しております。この後の打ち上げっていうのも楽しみにしておりますけど、その前に、ね、ミルカの、メンバーである、サピートっていうのはね、カエルって意味なんですね。私がつけてしまった名前なんですけど、1993年に、お招きしますね。一緒に最後にセッションを入れてあります。サピートどうでした？サピートご紹介いただきます。結構大物ですよ、この地元のベーシっていうか、そうなるとは思ってたんですけどね。ちょうど自分が大学の時に、大地と一緒に30年前、30年ぐらい前、28年前、1ヶ月半の南米旅行、ちょうど20歳ぐらいになりました。もう兄貴みたいな感じで、私は20歳じゃない、金魚の糞みたいについてたんですけども、メキシコ、ボリビア、パラグアイ、そしてブラジルのイグアスの滝まで、いろんなエピソードがありますけども、そこで音楽だけでなくて本当にいろんなものを見てきました。で、自分の殻がパッて大きくなったような経験をしました。そういう経験、最近ね、コロナで若い人ってなかなかできないのかな。でももともと僕はちょっと仕事で日々接してるんですけど、結構なんか選手の選挙とか、ごめんなさい、制限あります結構リベラルなんだなというか、みんな自分の頭でだんだん考えるようになってきたかなという感じが。で、我々の時に比べて、我々はもうバカだったからバブルでね、やっぱりすごくそういう感じがするんだけど。本当に夜な夜な大地とは酒を飲みながら、ね、いろんなことを教えてもらって、夜な夜な朝7時まで飲んでね、この人はね、卒業論文の相談に来て、その下書きをね、酔っ払って僕の家のね、アパートのなんか冷凍室になんかカチカチになってたね、あれ回答しなければ今のあなたはいなかったって。よく言われて卒業できたと思います。いや本当にね、もう奇跡に違い、すごい誇りに思う仲間です。いや、ありがとうございます。サフィーと大里、大切な存在です。じゃあ私の曲を最後にやります。昔からやってたね、カミーノはチキサカスクレのボリビアの首都ラパスであってスクレなんですけどね、実は、スクレに捧げた私の、最初の、妻に捧げた曲ですね。結構ね、その辺がやっぱり時効っていうか、今でもね辛いんですけど、そういうありしりの2人でデートしたスクレでね、その日々を思い浮かべながら、しかし日々っていうのは僕自身のせいで絶対に帰ってこないという、曲ですよね。意味はともかくというか綺麗な曲らしいので聴いてください。どうぞ。
ちょっと大人数なので、準備いたします。